そうね、まあ本当にかなえくんとは本当に古い仲、もうなんか、もっともっと昔話をしちゃうと、いや、いくらでも遡れるけど、マジ昔話すると、こういうことあったんだなってしてる人いるかもしんないけど、リアルタイムでしてる人本当にいないと思うけど、一番最初かなえくんと僕知り合ったのって、僕が配信してたらかなえくんが配信に来たのよ。コメント欄に。で、その頃って、かなえくんが二次三次ゲーマーズでデビューして、で、僕はもうただの本当に個人勢、のなんかもう同説10人いないぐらいの時にかなえチャンネルがコメント欄にポッて現れて、なんかその時は僕の動画を見たらしくて、僕パブジの動画をその時1本だけ上げてたんだけど、デビュー時に結構うまいパブジの動画だった。まあ少なくともその頃の VKY では相当うまい、もう本当に指折り何本ぐらいのうまさだったと思うんだけど、たまたま僕の動画見て、あ、この人うまいじゃんってなって、なんか配信見に来てくれたらしい。で、僕それで、あ、動画って上げる価値あるんだなってめっちゃ感じたのを覚えてる。一番最初それなのよ。僕その時に一回一番最初の PUBG の VTuber の大会、VTuber 最強決定戦を企画していた時にちょうどコメント欄に来たから、あれこれもしかしてコメント欄に来たってことは、その最強決定戦のやつアプローチしたらワンチャンあるんじゃねえのって思って、こっちからも言っちゃえば、よかったら今度こういう大会やるんですけど、解説とかってお願いできたりしませんでしょうかみたいな連絡を飛ばしたりしてたのよ。で、その時に、まあ、二次三次が、まあ、運営さんにもちょっと確認してみる、どうのこうのみたいなのがいろいろあって、で、僕もじゃあちょっと、改めて、二次三次の方を通して、運営さんに依頼飛ばして、そっちから話し下ろしてもらうようにしてみますとか、なんかそういうやりとりがあった気がする。確か。そう、っていう、めっちゃ古い仲。言っちゃえば、僕が、デビュー時に PUBG の動画一本上げて、まあそういう実力、まあ上手い系 VTuber みたいな感じで動画上げてなかったら、かなえくんは、そのど、あの、僕の動画を見てなかったかもしれないし、動画を見てなければ、もちろんそんな同説10人とかの配信にわざわざコメントしに来ることもなかっただろうし、っていう昔話がありまして。で、やっぱその一番初めてやった大会がなんでうまくいったかの理由の一つには、やっぱりそういう有名どころが絡んでくださったっていうのはね、僕絶対あると思ってるから、そういう意味では僕はかなえ君に感謝してもしきれないっていうのはずっともうデビュー当時から思ってることなので、別に頭上がんないとかそういう意味じゃなくて、単純に恩義を感じてるって話なんだけど、